はいどうも、カードショップ桃亭の山本です。いつも動画を見ていただきありがとうございます。毎日6時と18時に MTG 関連の動画をアップしています。チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録かと高評価グッドボタンよろしくお願いします。はい、本日紹介するデッキはこちらです。オルゾフ突破ということでね、はい、もうなんかね、入れてないとね、やっぱきついパワーカード今の環境ね、かなりあるんですけど、まあそのうちの一つですね、打幻打ちの突破。はい、もうこいつを4枚積んで、ここにどうやってつなげるかっていうね、もうそれだけのデッキですね。はい、労働者と栄冠城の修繕、もうこの8枚体制でとにかく平地を伸ばしていくと。まあリセットしながら打幻打ちの突破を打って、盤面形成みたいな感じのね、はい、まあそういう感じのシンプルなデッキです。まあシンプルなんで、自効率は結構低いんじゃないかなと思います。さあ、それでは早速やっていきましょう。はい、プレイ。さあ、対戦相手先行。7枚でキープ。さあ、どっち出していきます。ん、相手平地平地でまだ何も動いてこないんだね。なんだろう。3枚目も平気。ん？まだ動いてくる。4枚目も平気。なんか柄が違う柄で出てくるけど、揃うのは何だ。色事故とかかな。いやいや、でもそれおかしいか、店先使ってんのに。沼出てきた。あ、二日か。まあそういう類のカードがなんかいっぱいあるんだろうね。全然展開してこんかな。なんだろうね、こういうなんか、おそらくあんまり選択肢のないところで遅いの本当にきついの。さあ、ロラン。ん？なんかこいつ破壊されるんかと思って。こっちか破壊して。一回どかして、まあ殴っていきましょうか。全然ライフ的にはあれだけど。
まあ、それだったら土地の場所に行った方がいいかな。運命的食材。土地が欲しいな。殴っていきます。恐ろしく遅い。さあ労働者平地持ってきます。向こうの方は先に7マナ揃っちゃった。これでこちらも7マナ揃いますね。さあアタック。これはなかなかしんどいですね。さあアタック。さあゴール。 I am the Emperor of Kamigawa and I will protect my people.さあ運命的不在。Until next time, then. さあ永願城の修繕で平地持ってきます。まあまあこれでターン終了でいいですかね。多元中の突破。こちらはケイヤで行くか。まあ、セラの模範ですかね。バレクシア shows no mercy, so neither will I.倒してもいいんだけど、どうしようかな。
さあカード引きます。まあ、運命的不在はありがたいですね。さあセラの模範が強いぞ。ここめっちゃ入ってんな。まあ、放浪者はさっさとこう振っていきたいなとは思うんですけど。ああケイエでセラの模範やられちゃいますねこれ。どうする、やり返すか。サブロック。さあ太陽効果で運命的不在。さあカード引きます。サターン終了。Let me get a read on the situation. まあこれはいらないかな。向こうが放浪をどんなもんかですね。1枚2枚1枚か。全然入ってそうですね。まあ、これで放浪を唱えられないんで、まあ、チャンス。さあ軍備放棄。これでケイヤを倒せる。サダック。My gambit didn't pay off. さらに竹道の突破。噛みつく相棒でいいか。かなり強くなってきましたね。さあエガンジョの修繕も出していきます。もう一気に畳みかけていこう。特別とかは全然可能性としてあるし、コツカか。その状態で国別打たれるとちょっとめんどくさ。でも僕も出してきたから流されるかな。これはさすがに。流されましたね。さあ1枚捨てます。
校では使えない。どうしようかな。最初なんか LO での決着とかになってくんのかな。さあこれでターン終了。まあ向こうが竹内の突破ないっていうのは祈りますけど、あったらもうどうしようもないね。避難の道か。さあサイクリング。エルズペス。違う、クリーチャー出します。さあこれでターン終了。さああと1枚準備放棄か。おお、さらに準備放棄。さあ太陽効果。さあもう基本付けが入ってない。さあ11出して、さらにライフを削っていく。ターン終了。さあこれで相手の、あ、いつの間にかあれだったね。今打ってもよかったね。さあこれで両方のライブラリ吹っ飛ばしましょう。軍備放棄めっちゃ飛んでくる。竹内の突破。さあお互いライブラリーがゼロになる。はい、対戦ありがとうございました。さあ7枚でキープします。さあ土地を出していきます。さあ噛みつく相棒から。まあ、殴っていきますか。さあアタック。さあ労働士。ロラン。
さあ、噛みつくわよ。なんか同じようなカードがね並びますね。さあ、アタック。さあ、A ランドの修繕を出していく。なんだろうな、まだ今のところよくわからんな。ナヒリの決意。ほう。いやー、ちょっと待ってよ。太陽効果1枚捨てる？で平地持ってきます。さら撃っていく。全部が速攻持つのか。ああ、なるほど。割と厄介だね。ブリンクされていくのか。鋼の支点紙とかも入ってそう。もうなんかいろいろ起こる。なるほど。しかもあんま強いクリーチャー入ってなさそうだね。おー、それだったら先に大分宇宙の突破でゴリ押そう。もういいの来ましたね。エターリと噛みつく相棒。さあ、エンチャントとアーティファクト。エターリでゴリ押したいね。あ、向こうも普通にエターリ出してる。わあ、プレインズウォーカーか。ちょっとめんどくさいな。セロンの竹不在でどうにかなるか。まあ、なんとかなるかな。痛いけど、とりあえず運命的不在。太陽効果。で、土地出してターン終了。そして聖域の番人が強いな。さあ、多元宇宙の突破。
ケイヤと、まあ、エターリかな。Now we'll protect those who deserve life. おー、どうしようかな。太陽効果打っちゃった方が面白いか。あ、これ順番間違えたな。さあダック、さあライフ削っていきましょう。さあなかなかケイヤ倒すの難しいんじゃないかな。さあお互いライブラリーもちょっと少なくなってきて、さあライフめっちゃ回復されたな。いいな。倒すか。さあ、映画の修繕。さあ、ダック。さあ、これでターン終了。まあ、ちょっとデッキの枚数だけね、チェックしながらいかんと怖いな。結構回復するね。怖い怖い怖い。さあサイクリング、さあサイクリング、何もない、参ったな。労働者出すか。さあダック。さあちょっとライブラリが少なくなってきて怖いんですけど。ターン終了。回復量や。コツ書きますか。でかいとこ持ってかれました。さあまずケイヤで追放していきます。さあ労働者を変身させていく。
3点ターン終了。はい、対戦ありがとうございました。さあ対戦相手先行でこれで7枚でキープ。相手リニアか。しまったらラフィーの塔からセットしたかった。さあ労働者さあ平地持ってきます。さあ相手毒か、間に合うかな。さあダック、さあ栄冠城の修繕。平地を持ってきます。まみれか。さあここはチャンスですね。カード1枚捨てるけどどこ捨てるかやな。さあ軍備放棄、そして噛みつく相棒いきましょう。さあライフが多いな。とりあえず殴るか。さあダック、エルズペス。さあ労働者、ガンガンきますね。さあ栄冠城の修繕。エルズペス。サダック。さあ、ここからライフ削っていけるかな。はい、対戦ありがとうございました。
はい、いかがだったでしょうか。オルゾフ突破ということで、いやもうやっぱねパワーカードの叩きつけがね、いいですね。多元宇宙の突破4枚入れてね叩きつける、もうシンプルで強いですね。はい、ケイヤも強いし、国別も強いし、太陽効果も強いし、まあ序盤はひたすらね土地伸ばす、カード満載ということでね、安定感もあるし、うん、分からん、もうなんかいろいろやりすぎてもう着地点が分かんなくなってきたねまあただ多元宇宙の突破は雑に強いなっていうのはありますね。ライブラリー削っていくこともできるし、できるし、なんかクリーチャーとかプレインゾーンとかそこら辺強いやつ引っ張ってくることもできるし、まあやっぱここを武器にねひたすら耐える、こいつでなんとかする、あと国別でなんとかする、ケイヤでなんとかする、はい、まあそれなりに勝てるんで、やることなくなった人はね、ぜひ遊んでみてください。さあそれでは今回ここまでです。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。